春だね、と言いながら飛んでいる花粉。誰かのお花にダイブ。くしゃみで飛んでいく細菌と花粉。そしてまた他の人へ。花粉の大冒険が今始まる。春だね、ルンルン。今日はどこ行く？誰かのお花にダイブだ。アクション！わー、くしゃみだ。飛ばされた。パパ、なんでマスクするの？花粉がお花に入ってこないようにするんだよ。花粉って何？なんで花粉がお花に入ってこないの？花粉はね、春になると木や花から飛んでくるとっても小さい粒なんだっちゅ。びっくりした。ごめんだっちゅ。なぎくん、お久しぶり。学び丸だっちゅよ。学び丸。僕の忍法でなぎくんにちっちゃな世界を見せてあげるっちゅ。学び丸忍法、知恵とんの術。わー。ここはちっちゃな世界っちゅ。そこでふわふわ飛んでいるのが花粉だっちゅ。よーし、あそこに誰かのお花があったぞ。いっけー。あれ？なにこれ？入れない。ペタ、くっついた。花粉は小さすぎて目では見えないけど、お花や喉に入るとムズムズしたり、くしゃみをしたりするんだっちゅよ。マスクをすると口とお花をガードしてくれるんだっちゅ。マスクは守りの壁だっちゅ。もう一回チャレンジだ。いけいけ。あれれ？お花が見えないぞ。ぐるぐる迷った。あの白い壁強すぎるぞ。別の人を探そう。あそこにお花の穴発見。チャンスだ。行っちゃった。わーい、またくしゃみだ。わーい、行くぞ、どこまでも。俺はバイキン。一緒に飛んでこう。僕たち、くしゃみで大冒険できるんだよね。ねえ。やだ。あとね、マスクはお花とお口を守ってくれるだけじゃないんちゅよ。なに？体の中にある唾やばい菌もマスクがあれば遠くまで行かないんだっちゅ。どうやって？くしゃみや咳をするとお口の中の唾や鼻水が飛ぶでしょ？唾とか鼻水には体の中にあるばい菌がくっついてるんだっちゅ。でも唾とか鼻水はマスクを通り抜けるのが難しいからばい菌も飛んでいきにくくなるんだっちゅ。マスクすごいね。マスクは自分のためだけじゃないんだっちゅ。みんなを守るため？そういうことだっちゅ。マスクはみんなのヒーローだっちゅ。よーし、僕、マスクヒーローになる。なんだかかっこよさそうな名前っちゅね。今日もいっぱい学んだっちゅね。それでは、ちょん！忍法知恵とんの術。わー！パパ、なぎ、マスクヒーローになる。マスクヒーロー？それは何かな？あれ？なぎくん、マスクそんなにいっぱいつけないで。最後は間違い探しゲームだよ。右と左で5個違うところがあるよ。見つけてね。準備はいい？いくよ。10、9、8、7、6、5、
4、3、2、1、0。全部見つかったかな？それでは、また会おう。